サブカル丼。サブカルチャーを愛する人々にスポットを当てて、くみともキャンディーがお話を聞いていく番組です。くみともキャンディーの福本愛理です。福本真央です。そして本日のゲストも丸亀市観光協会の職員であり、そしてサブカルを通して町おこしをしている柴坂さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。なんで笑ってるんですか。なんで笑うんですか。柴坂さんずっとボーってなんかどっか一点を見つけてましたよね。緊張してる。全然緊張1ミリもないんですけれども。いや私たちもねすごくお世話になっている、はい、もう本当に私たちのスーパーヒーローなんですけれども。今日がですね、はい、内丸と丸亀クエストについてお話を伺いたいと思うんですけど、はい、まずこの丸亀クエストは、はい、これも柴坂さんが作られたんですか。そうですね、職員3人でこう、まあ、考えて作った、こうコロナの中でもできる観光事業ということで、うんうん、まあ、3つ考えてて、はい、まあ、言ったら YouTube ライブの内丸の、うんうん、ご当地 RPG の丸亀クエストと、うん、まあ、1個はですね、観光親善大使の PV と楽曲のステージだと、それを3つ、企画して、はい、もう全部通ってやろうということで、うん、こう手分けしてやってた中で、僕がちょっとかかってるメインでかかってるのが内丸です。で、丸亀クエストの方は、他の職員さんがやって作ってもらいながら僕も関わってる感じですね、うんうんうん、で最初はまあ丸亀クエストの紹介なんですけども、はい、ご当地 RPG と言って、まあ、こんな感じで、はい、まあ、ご当地キャラのゆるキャラ4体、ご当地キャラ4体が丸亀城のお姫様を、助けるために育っていくという、うん、特にサブカルの、まあ、一部だと思うんですけども、ご当地キャラと、うんうん、12姫っていうかわいいイラストなんですけども、うん、めちゃくちゃかわいい。これも結構有名なイラストレーターに描いてもらった、うんうん、仕掛けをしてたんです。これもともとあったんですけど、これもちょっとねなかなかこううまくいかなかったサブカルチャーの一部なんですけど、これをうまいこと取り入れることで結構知名度がちょっと上がったかなということで、でゲームの内容なんですけれども、はい、まあ、ワイさんとがやってるかと思えばこっちでやめてるんですよ。違うんですよ、あんだけデータが消えたんですよ。履歴の削除で消えるって書いてある。そう、履歴の削除で消えちゃうんですけど、めっちゃ簡単ですよね。でもこれ丸亀クエストで検索したらすぐできますよね、ネットで、はい、なんでこんな感じでちゃんとキャラクターが、そうなんです、職員の子がキャラクター作ってくれて、まあ、最初全員素人だったんですけども、そうなんですね。でとりあえずやってみようと、この今全部施設閉まってるからっていうことでやり始めて、結構時間かかって1年ぐらい、3ヶ月ぐらいでいけるかと思ったら全然かかって、でもまあマップをできる限り忠実に変えて、で駅の中とかのゴミ箱の位置とかも大体あって、そういうこだわりをしながら、ご当地グルメが回復アイテムで、スピードで食べるとちょこんと回復とかいう風な感じで、こうご当地要素満載で作ってて、まあゲームを通じて観光地にまるでいるような、で各施設にボスを置いて、ここに行くとこういう施設があるよっていうのを分かりやすくして、で、まあ、丸亀クエストと内丸を並行してやったので、内丸の要素が結構入ってますよね。最初駅の中で助ける人たちは一般人だったんですよ。あ、そうなんですか。でずっとやってて、内丸やりながらこう調整してて、はいはい、もうアイリさんにしたらええんちゃうって、アイリさんに変えたんです。そう、私なんですよ。そう、すごい。そう、丸亀クエストに一番最初ね、キャーっていうところから、はい、もうアイリで、すごい。倒したらお入りもらえる設定だったんですけど、途中でアイリさん写真集出した。そうなんですよ。で、それもらえるようにしたんです。でただもらえて換金できる、売ったら1500円になるっていうアイテムしようと。はい。でなんか要素ないかなと思って、戦闘に使ってこう魅了できる、うん、おえ、ちょっとそれに関して1個いいですか。どうし、私の写真集自体そもそも3年なんですよ。1500円、売ったら1500円になっちゃうんですか。ゲームの中では大体アイテムは半額なる。あ、なるほど。なる、半額、全部が半額。全部が半額。骨付き取りとかも売ったら半額。おお、なるほど。半額。じゃあそう、半額でいいんですね、はい、なんでお金困ったら売ってください。売らないでください。しかもなんか
あのでもその福本愛理写真集ファースト写真集っていうタイトルもゲットしたみたいな入れてくださってて、だからツイッターとかであのなんか攻略法みたいなのを上げてくださってる方とかが、福本愛理の写真集は使えるみたいな使えるどっちのどっちだどっちだと思ってどういう風に使うのどう使ってるだろうと思って、これもね計画通りです。これで福本愛理さんの名前が全国に知れ渡るという、ね、そうなんですよ。誰ってね、一番最初に持ってきてくれたから、うん、絶対みんなが目にするじゃないですか。もう感謝しております。あれで、あれでこのゲーム何って入りになると思うんです、うんうん、誰これって。そうそうそう。で言ったらもう内丸ファンとかこう書いてるけど皆さん分かんないじゃないですか、うん、だけどもそういう層も内丸にも取り込もうと。ああなるほど。でお刀好きの女性の方、刀剣乱舞好きな方も登場してて、うんうん、でそういう人たちを全員取り込もうと思って、うんうん、でご当地キャラクター好きなジュージューも、好きな人もプレイするとジュージュー動かせるみたいな感じで、結構僕が得意の分野を全部盛り込んだ。なるほど。でもご当地をこう巡りながら、最後ボスを倒す、で隠してる要素が、まあ、日課で暴き出しがあって、うん、それが装備できて攻撃できて、しかも必殺技の名前を叫びながらやるみたいな感じで、結構楽しめる要素を含めて、作ったのが丸亀クエスト。これが、まあこれもまたね期待されてなくて、特に。あ、そうなんですか。でね、コツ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 できたよ。実際にもうガーンじゃないですか。1万5000人ぐらいはプレイしてる。やっほー。で途中でやめてる。途中で亀丸さんもやってない。そう、丸亀進み2人のために作っちゃんと設定してね入れたのに。ガミ神社もあるんですよ。ガミ神社あるんですか。あるで、そこに間違って行った人もいて、はい、お布施1万円してきたよっていう会話まで全部できてない。本当にもう要素満載。あら、ちょっと待って、頑張ります。もうすごいいっぱいだから、ボート場までは行ってって2人に言ってるけど、中津番所で泊まってる。なるほど。いや、なんか雲がよっけ出てくるんですよ。雲に私やられちゃって、あれもね結構やりながらね、中津番所の人から連絡あって、 うち毒雲いっぱい出るんですけど毒はまずいですねって言って、じゃあ普通の雲にしますねって毒雲が満載とか、ちょっとそれはやめときますと書いてある、ね、こういろいろご当地の人の話も聞きながら出来上がったのが丸亀クエストでございます、はい、で、あ、じゃあ内丸もう一本後にしますか。内丸の話盛りだくさん。この丸亀クエスト、まあどうやってみたい、やりたいって言うんですよ最初は。みんな一言すぐ、できるから本当に一瞬でできる、一瞬できる、みんな一言目はそうなんですよ、で結構僕はねゲーム好きかというとあんま好きじゃないので、だからねレベルアップが大嫌いなんです。だからあの最初はもう逃げながらこう作ってたんですよ、ボスだけ倒せばいい、うんうん、だからスライムが強すぎてみんな死んじゃう。そう、僕戦ってないんでスライムとだから、ね、そのゲームランスがおかしかったりして直したりしてる。あ、そうなんですね。そうそう、ちょっとずつ直して改良されている。だ一番最初にじゃあやった人とかもう一回やってみたら面白いかもしれないですね。そうそうそう、ちょっと改良してる、変えてるから、はい、というわけでぜひ丸亀クエスト検索してみてください。はい、ぜひ見てください。そしてこの後ですね、あの内丸について次週次回内丸についてお話を伺いたいと思います。はい、ということで本日のゲストは丸亀市観光協会の職員であり、サブカルを通して町おこしをしている柴坂さんにお越しいただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。